人間って新しい学習をしたりとか、新しい経験をするときは、必ず迷ったり、苦しんだり、不安になったり、不快感を感じたりっていうことが起きるんですよ。つまり、新しいことを学んだり経験するって、実はネガティブな感情を作り出すんですね。人間って本来保守的な生き物なので、やっぱり弱いんですよ。迷うんですよ。今いる自分がいるコンフォートゾーン。自分が安心できるゾーンの外に出たくないんですよ、人間っていうのは。ところが出ないと学びがないんですね。迷ったら、こっち苦しいな、怖いな、不快感強いなと思った方向に行けば、必ず成長があるってことなんですよ。で、結局に新しい出会いとかもそこに生まれてくるので、新しいチャンスつかめる、つまり運がいいという風になったりとかもするよねってことが言われてるわけなんですよ。面白いですよね。迷ったら普通に人って楽な方に行きがちですが、苦しい方に行った方が長期的に見ると得なわけなんですよ。新しいことをしているのに苦しくないって人は、これ成長していないということなんで、ぜひ皆さんもですね、迷ったら苦しい方に進むと、超苦しいのは続かないんで、ちょっと苦しい方に進むという風なことをですね、覚えておくと、成長につながるかというお話でした。